トマビ知識認定コーチの西村です。本日はフォトリーニングは詐欺なのかっていうお話をします。メルマガのですね581号と582号の、お話になります。私フォトリーニングの講座受けてます。てか一番最初自己啓発のセミナーを高い値段で受けたのの一番最初が私にとってはフォトリーディングだったんです。きっかけは勝間和代さんの本勉強本で紹介されてたんですね。で受けたのは神田正則さんのアルマクリエーションズ、です。石ヶ森さんっていう女性の講師ともう一人男性の講師のペアでやってた会に参加しました。フォトリーディングってこう本をパッとなんかフォトつまり写真撮ったみたいにパッパッパッと見てってで自分が知りたい情報だけをザッピングみたいな感じをする、あのとにかく高速な読み方と言われておりますっていうことです。でなんで私がこの話をするかと言いますとですね、2チャンネルで最近そのフォトリーディング自体が詐欺だって話が出たんです。つまり勝間和代がなぜ失墜したか、それは彼女が詐欺をやったからだって話になったんです。で、私勝間和代さんの本大好きなのに私騙されてたんだ、私も詐欺の被害者かっていう風にコーチ真由美2チャンネルを見ながらガクッと落ち込んでました。まあでもしょうがないんですよね。フォトリーディングって NASA で2チャンネル曰くなんか効果がいろいろ検証された結果あれは効果がないっていう風になんか叩かれてるらしいです。そうなんだみたいな、信じてたのにみたいな感じですけど、まあでも世の中の自己啓発ものとか能力開発系ってそうじゃないですか。フォトリーディング本当に効果ないのか私は分かんない、正直言って。私がウェブの閲覧するときは間違いなくフォトリーディングで習った手法だって使ってるもん。なんかさ急いであと1時間内になんか回答しなきゃってどうしよう焦ってるぜみたいな感じになったら、会計マンだったら国税庁のページとかってざーっと見てさ必要な情報を探して書式取って質問してみたいな感じとか、こんな分厚いマニュアルの中でなんか俺組織図見なきゃとかって該当の箇所はどこだとかってこの税率の適用はどこにファイナンスマニュアルに書いてあるんだここだみたいな感じとか、 CPA のほら受験とかでもそうじゃないですか、この法律の条文はここだみたいなのはやっぱり必要でしょ技術として。そこまで否定する気は私ないけどなんです。速読に関して私が、明らかにフォトリーディングの言ってるとか他の速読さんが言ってるこうパッパッパッパって見てでそれでいいじゃんっていうのは私は懐疑的なんですっていう理由を今からご説明します。サバン症の人っているでしょ。サバン症って見ただけで確かにフォトリーディングできちゃうんですよ。でも、私とクライアントさんの仮説ね、仮説なんだけど、人間多分幼児から赤ちゃんね、赤ちゃんから大人になる間にその能力を多分どっかでストップするんですよ。っていうのは多分ピッピッって本とかをフォトしてもあんま意味ない部分が大人にとってあるからなんです。それは中身の解釈つまりゲシュタルトの構築能力の上でそれが邪魔するんですきっとっていうのが、仮説だから、なんて言えばいいのかな、フォトリーディングって幼児期への、退化した部分の巻き戻しなんじゃねえのって話じゃないかなって思うんですよ。で速読が明らかに弊害になる実例を私発見したんですね、2014年に。その話を今からします。私トマペチ博士の、2014年の11月に出た、本がありましてですね、カジノは日本を救うのかって本なんです。それ私会計マンなんで興味津々って感じですごい面白いんですよね。なんかマカオの事件を取り上げてて、マカオの賭博業界でジャンケットっていうのを運営してた、なんて読むんでしょうねこれ、ファンシャン氏っていうのが行方不明になったんです。
つまり殺されたんじゃないかって、殺されてずっとーんってマカオの湾に突き落とされたりとかしてるんじゃないっていう怖い話なんですけど、ジャンケットっていうのはですね、カジノの VIP 有料賭博客の、まあ、仲介業さんです。具体的にはお金を立て替えたりとか決済したりとか場をアレンジする人なんですね。で、銀行と同様の予診業務とか、まあ、負債の回収とかを行っている人です。だからカジノの持つ役目っていうのは、第一はギャンブルなんですけど、マカオの事件の本質は金融の面、つまり裏の銀行みたいな役目がすごく強いんですよ。だからカジノの箱物だけを日本に形だけ導入しても、本当はその裏の金融のビジネスの方がメインなんだから、こういう日本の規制とかでそういう金融に関して規制をかけるような感じの、あの仕組みのところにそのカジノっていう仕組みを持ってきても、根本の部分が欠けてるから意味ねえじゃんっていうのが本の趣旨なんですよ。なんですけどね、なんですけど、私その書評動画を作って YouTube にアップしたんですよ。そしたら他の人の YouTube 動画気になるじゃないですか、書評の。そしたら他の人のその知り合いの男性の方の YouTube 動画にはズゴンとジャンケットっていうキーワード自体が出てないんです。はて私一体はぁみたいな、何が起こったのと思ったんです。あのその人速読を実践してで書評するっていうスタイルの動画を撮ってらっしゃったんですね、その時期。そしたら速読で、まあ、多分求めたものがあのそういうのじゃなかったんですよ。私会計マンとしてやっぱ見るじゃないですか。彼は多分そう見てなかったら見事にその重要ポイントが抜けるんですよ、読書から。そういうもんなんです、速読って。だから私は実は普段速読してないんですね、もはや。なので皆さんも本読むときは、私の読書の速度遅いんですとか言う人いるんですけど、なんかショートカット私はしない方がいいと思いますよ。あの実直にやっぱり見るだけの、つまり自分の速度で読んでいけば、大量に読んでいけばそれだけ早くなっていくじゃないですか。なんて言えばいいのかな、読書には急がば回れじゃないけど、あのつまり楽して知識を稼ごうみたいなのは、どうも読書っていうのは、まあ、あんまないんでないかっていうのが42歳コーチ真由美の、まあ、結論っていうか持論ですっていうお話でした。